皆さんこんばんは、皆さんこんにちは、おもちゃ大好き玩具系 YouTuber マタンです。今日ご紹介させていただくのはこちら、こちらじゃない、こちら王院で必殺技デラックス王院バスター50と、前回紹介できなかったデラックスメガドロンバイスタンプ、はい、こちら紹介していきたいなと思います。これ今回は多分武器ですね。はい、非常にこの見た目、こちらが表面だということを知りました。はい、こちら表面、はい、非常にこのデザインかなり素晴らしいんじゃないかなと。後ろ見ていきましょう。はい、説明書がやっぱり裏に書いてるんですね。はい、もう今回はこの説明もきっちり読んで、もう一発で大体分かっちゃってると思うんで、いきたいと思います。じゃあ、早速、開けていきたいなと思います。で、キャラ。はい、それでは、早速、開けていきたいなと思います。いきます。じゃじゃじゃん。はい、全部取っていきます。はい、全部取ったので、これで、じゃあ出していきたいと思います。あ、なんか、分かってます。今回は。今回は分かってます。はい、コメント欄でなんか分かってないふりしないでくださいねとか言われてるんで、今回絶対分かってます僕。はい、でですね、これね、これね、こうやるんですよ。これこうやるんです。ね、こうやってスタンプの方をこのアックスとね、これ混ぜていくんですけれども、10モードがあるんですよ。で、ここ押せばね、できるんで、ここ押せば、こうやって取れるんで、これね、見落としがちなんで、これ大事です。これ、テストに出るんで。で、こっちに、今回はこの説明もきっちり読んで、もう一発で、大体分かっちゃってると思うんで、まあ、このようにしてね、銃にもなると。じゃあ、ちょっとこれ、スタンプ押してみますか。まずは、この、こっちですね。まあ、こういうモードで、まあ、おそらくここに、はい、ここにね、このスタンプ。はい。で、このように、スタンプにこの、ロゴがね、現れておりますと。いきますよ。はい。これが、オーイングストライクです。はい。で、これをガチャンとやると。なんと消えます。これすごくない？これすごくないですか？これね、昔僕もね、本当にこうなんかペン書いて遊んだりとかする、このなんか昔馴染みの磁石系の絵を描くやつをこのスタンプのおもちゃにしたっていうのが、ね、これねすごいですよね。違うモードで試してみますよ。いきますよ。大体分かってる。僕の遊んでみた感想は、まあ、非常に面白いと思いました。まあ、何が面白いかというと、僕がやってたね、ディケイドでは、こうやってね、ライドブッカーってやつが僕は武器だったんですけれども、それもね、面白かったんですよ、すごく。面白くて、現場ではお弁当箱って言われてるものだったんですけれども、現在結構手に入んなくて、結構高額になってしまってるんで、こういう武器系統ってね、なかなかベルトと違ってね、再販されなかったりとかするんで、皆さん今のうちにこれ、欲しい方は絶対手に入れといた方が良いです。はい。皆さん、ここで終わりではありません。今回は、この、武器、この武器になんとこれを使っていこうじゃないか。じゃあ開けてきますよ。これが俗に言うディケイドスタンプですね。はい、これがこの噂のスタンプですね。サメですかね、これ。サメ、緑のサメです。あ、メガロドン。ここを押すとメガロドンってなるんで、はい。ということで、まあ、このスタンプだともう遊ぶ限界が今のということで、まあ、このスタンプ、こういうね、はい、これと一緒に遊びましょうかと。お！なんか来た！いいぞ。来たか。これが、
仮面ライダーディケイドの力を得たスラッシュ。攻撃ね、すごい。このスタンプによってこのこれがねメガロドンスラッシュに変わるんですね。技が変わるんですねこれ、はい、次はこっちでいってみようかな。いくぞ、ね、変身アイテムじゃなくて、まあ、武器があった方がやっぱり面白いっていうのはありますし、あの、まあ、このギミックも結構、しっかりしてるんだけど、こういうねなんか鉄砲とか、この、まあ、剣みたいなものって結構ねお子さん大好きだと思うんで、まあ、ちょっと取り扱い注意ですけれども、このね先端の部分これね結構柔らかい素材でできてるんですよこれ。だから本当にこういうところ配慮されてて、いいなと。まあ、ぶつけても痛くないような素材でできてて、素晴らしいなというふうに思いました。さすが子供用に設計されてるおもちゃだなという感じですね。じゃあ最後に僕ずっと気になってました、まあまあこれでね、これでマータンチャンネルももうねやり遂げようと思います。最後こちらですね、はい、こちらにこれを装着したら、まあ、果たしてどんな音が鳴るのか、そしてこれ聞けるのかどうか。潜る、どんどん、用意どん、ドボン、メガロドン、通りすがりのハハハハハンター、これね、これ聞いていきたい。はい、前回紹介させてもらったこのリバイスドライバー、これでね、まあ、こちら使いたいと思います。じゃあいきますよ。言った通りすがりのハハハハンターつった。ここがハンターの世界か。これか、俺は通りすがりのハンターだ、覚えておけ。はい、そういうことですね、まあ、きっとそういうことなんでしょう。じゃあちょっとせっかくだからなんか他のやつもやってみましょうか。リミックス、なるほど、はい、ちょっと満足、ちょっと満足しました。とっても良いおもちゃですね。ちなみにはここが一応まあ色的にはこれはもうちょっと濃い色にした方が良かったかな。はい、ということで、今回ご紹介させていただきました、まあ、非常に今の仮面ライダー、今の最新のおもちゃかなり発展しているなと感じました、ね、すごいかっこいいですしね、このなんか造形とかもすごいなっていうふうに感じました。ベルトとセットでね遊びたいって人、ベルトとセットで遊びたいって人はね今のうちからこれ持っといた方がいいんじゃないかなと思う、そんな一品でした。以上マナタンチャンネルでした。なぜマータンチャンネルばかりやる。俺は頼まれただけだ、俺は悪くない。誰に頼まれたんだ。ミスター G。 誰だよ。この動画の未公開映像はメンバーシップ銀会にて公開。
金会員では月1で限定生放送もやってるので、よかったらぜひ入ってみてください。また別動画もよかったら見てね。チャンネル登録を忘れなく。次の動画でまた会いましょう。